サウンドチェックずっとやってたいんですけど、この辺で終わります。ご協力ありがとうございました。小林、どれぐらい近所迷惑になってるか計り知れないですけど、一番は学習してる中高生とかいるんですけど、彼らは多分怒ってると思うんです。我慢してるっていう私の想像ですが、ちょっと怒られるまでガンガンやってみたいと思います。あとここではやっぱ限界があるから、多摩川の原で、最近こういうセットとバッテリーが来てるので、多摩川の新しい場所もロケーションに行ってきて、ここはどうかなっていうところがあるんで、そんなところでできたらいいなと思ってるんで、よろしくお願いします。似合わない。すげえ元気なってるコスミで昔の人たちも教育官マイクこれ使ってください。1番がマイクのチャンネルなんで。